Look at the persimmons on the tree. Oh, yeah. Orange and persimmon. Natural dry. この練り山に住んでるの？あの地域おこし協力隊で3年間だけここに来ているんですけど、あのあと1年ぐらいですね。で、あなたたちともだから交流はあるの、ね、うん、交流はあります。なんかこう月一のパーティーしようとか、あの交流、町の人たちの交流を深めるための場を作ろうとか、そういうの一緒にやったりしてます。
Oh yeah. え、これはカズマがやったの？いや、これはユートっていう別のボランティアスタッフが。They did it with a bamboo, renovating. Isn't that beautiful? Now, but it's not just like this messed up, but. すごい。そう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 。カズマ、今のうちに部屋片付けた方がいい。はい、まあ、別に。So this showcase is going to be there at the desk's area, so workspace. Wow. Yeah, so the June is doing this. ね。So that's why, you know. Color paint. 隣は見なかったよ。Under construction. 隣はもう全然何もなかったよね。どっかで使おうと。カズマズルーム、カズマメイキング。ここの床も。He did. ここも、ね。When I came in October, this room was not finished だよね。ね、あとここ、ね、天井もやったんで、すごくない？これすごい大変だったと思わない？こうするんでしょ、天井って。うん、こうやってやるんじゃないの？天井で見ながらね。すごいよね。上だけ凝りますね。だけいやこれはすごい。あと古い家具持ってきて塗って。あ、これ。うん。おちょっとまあ白、地域の割り物とか廃材店まで。いいね。これとかね。He also used that old furniture. And even the ceiling. Look at the ceiling there. What else?、Mm. え、これはどうしてこれは。これも。これ大ちゃんが買ってきました。大ちゃんが買ってきた。大ちゃんが買ってきた。これも流木でだってね。あ、そっか、これも。これも。はは、ドリフティングウォード。いや。すごいよね。そう、これね、これね。あ、そうそうそう。うん、いいね。メッセだ。This is not driftwood. This was melted wood, right? Driftwood that they're using a lot for the drifting. Yeah. Drifting? Driftwood. Drifted. From the sea. あと2週間になりました、ここに住んで。ほんと、だいぶ慣れたでしょ。ね、2 weeks だったら慣れたね。あ、これからね、これから2週間。2週間。あ、これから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 2週間。あ、
れだけ使ってみた。あ、いいね。あ、うん、なんかあの慣れてる人に教えてもらって、だんだんできるようになってるって。すごいな。もう一個一個ね。これも拾ってきた。ね、これね、さっきナンさんがビューティフォーですよ。そうそう、これ結構いいかもよ。これ。彼女が一目惚れして、そうそうそう、無料で回ってきたの。無料で？うん、でかしたでかしたすごいよこれねえアンティークねえアンティーク、うん、I was just he got it for free Dan oh no ここで気づかないねまだね素晴らしいでもこの a lot of furniture wasted ordinary people 電気はムッチができるんですよ背の高い did you refinish あそうそうそう、yeah. no I didn't refinish you just You put it in. I put it just as is. Yeah. Wow. No. Oh my God. Probably this furniture bill was 20 years ago. Or 30. Something like that. It looks like new. Yeah. I was in for this furniture and I found it and gave me this furniture. Wow. Beautiful, isn't it? That's incredible.そうなんだよね。だから、I renovated. I did. I did it. Painting. Oh, is that right? Yeah, a floor. I put the floor. Also. You are very talented. Multi-talented. My product. So they are living, also they are making same place. Mm-hmm. あ、そうなの？はい。長野に何？非常にバイト行きしに行ってます。あ、そう。はい。うんうん。バイトしてね、また帰ってくるね。そうね。Renting. いい場所で。So they rent to live here. But also, also. アメリカするから人間同士。Renovating. Yes. At the same time. Yes. アンチョコになっちゃって楽になっちゃって。Kazuma and June.Is like a June is a volunteer staff, so they don't need to pay rental fee. But please work for 3 or 5 hours in a day. We please. Good deal. No, that's why. Yeah, today we are working as a cleaning the room. One room.Mess it up. Kazuma is but other not other case. He's a professional, a kind of professional already. Yeah. So we tanoma. Order. We order one product or one something he can do. And but the rental fee.Very, very mutual arrangement. Mutually beneficial arrangement. Yeah, I like that. yeah. パパイヤ。That's their garden. Oh, that's a live tree. Yeah, their garden here. It's a papaya. But so they don't survive under this weather. But in the spring, is it going to? Yeah, sure. They are growing. They were green when I came here in October. Huh. So that's a healthy papaya tree. Yeah, I think so. I mean.このあれはタイル、フィッシュタイルイズ。
I used to be。ああ、じゃあ、もともとの人が作りました。ここ、カズマズ。カズマズプロダクツ。本当。Oh, he made the, like, the handle yeah, and the whole yeah. door. Uh-huh. Everywhere. Yeah. Wow, he's been working a lot. So we also like made here. Mm-hmm. We are made by ourselves. And also up this one. Benjamin. Yeah. Beautiful. Ceiling. クリエイターですね。廃材とかを全部使って作ってくれてる。面白い。でも全国だんだんこういうところ増えてる？増えてほしいだし、いやでも増えてると思います。ね、新しいところも古いところを直して住むは増えてると思う。そしたらやっぱりこういうところって一つのモデルになるじゃない？なりますね。そしてそういうなんか案内っていうの、アテンドですよね。なんかあなた宣伝したら。ちょっとアドバイスとかできるんじゃない、外国なんかの人結構こうね、喜んでくださる、本当に
うん、あのやっぱり日本人もそうなんですけど、うん、海外の方の方がすごくこう価値を認めてくださるというか、まあね、素晴らしいっていう、うん、こういうのだってもともと何だろう、外国の人って雑魚ねとか分かんないけどあるよね、はい、うん、YMCA 的な、うんうん、あと木作りとか、うんうん、なんかやっぱり本当ね、それでいて日本的なところを見れるからね、うん、神社とかね、うん、そういうのね、あ、うん、そっか、はい、こんな感じですね、うん、ここだからムクって言うんでしょ、ここムクと言います。で隣が海、あの南部先生が住んでる部屋が海、うん、海なので、むのりちゃんの部屋が森、森ね、あの青色で統一してるのと緑色で統一してて、そっかそっかそっか、でこれを全部でエントランスって呼んでます、うん、あ、エントランスね、エントランスの中のムク、ムク、エントランスの森、森、うん、で隣の今ミュージアムと住んでるっていうか、 あそこもムク、いや、あそこはあのまだ前の所有者さんの名前使って、うん、原田邸って言ってるんですけど、原田様邸って、うん、ちょっと名前がだからついてない、まだね、でもエントランスの一部だよね、はい、ね、うん、ただエントランスはどちらかというとゲストとか、うん、あの外部向け、うん、で花田様邸は、うん、まあ、シェアハウスじゃないけど、うん、まあ、身内が住むよ、うん、で1階は外部向けになります、うんうん、今キャフェになってるしね、こっち、あ、こっちはね、こっちはね、でこっちは、うん、あのあの子供とか、うん、子連れでいらっしゃったお母さんたちがゆっくり温泉に入れるように、うん、キッズスペースというか、うん、子供をお預かりして遊べるようなスペースに、うん、あのこの隣はしたいなっていうのが今ある案ですね、うんうん、そしてもうお子さんいらっしゃるとゆっくり入れないし、うん、あと子供がそのスペースがまだないんですよ、俵山って、うん、でも必要よね、これからね、うん、だからもう山をアスレチックみたいにするか、うん、なんかいろいろ構想は、そうね、うん、そうね、そういうコースね、うん、やっぱりなんかあったらいいよね、はい、あと動物私も飼いたいし、うん、鶏飼ったりヤギ飼ったり、うんうん、そういう動物飼って子供たちが触れ合うとか、うん、触れ合うとかね、うん、そういうのはしたいから、うん、それはまあ来年ですね、うん、やっていきたいなっていうのも、うん、本当ね、うん、リトルキングダムだね、リトルキングダム、いや本当そうよ、そういう風にね、はい、なっていく、いくはずよ、はい、うんうん、あれダンさんカフェをご案内したのかな、カフェ見てないかもしれないね、うん、実際からご案内です、うん、なんか音楽の下のところのコアスペースかなんかにギターとか置いてあるけど、はい、あれはみんなスタッフの人も、うん、そうです、うん、今は大ちゃんもピアノ弾くし、うん、そっか、あ、そうなんだ、はい、Cosmo did the stairs too? Ooh, yes.I was looking at this table earlier. He was showing me. Watch your head. いや、大好きだ。の会議があったから絶対大好きだ。うん、ねえ、ここね、本当ね。で今その本当はシェフに来てもらうんですけど、シェフが決まってないので、うん、今みんなで出してて、うん、でこの間私はここで照り焼きチキンサンドを出しました。でキクイモのフライと照り焼きチキンサンドで、あの、お客さんは、うん、家族とゲストのみでした。お酒はさ、そのカクテルとかそういうお酒出せる人もいるでしょ、まあ、大ちゃんと、うん、あのバーテンダーやってた人たち3人ぐらいいて、まあ、この日にはいるでしょう、ね、ちょっと教えてもらって私たちもできるようにする感じだと思います。すごいすごい、いや多分これはやらないんですけど、うん、混ぜるぐらい、これはやらない、うんうん、Did this room used to be a garage? Garage. Yes. Yeah. Car garage.
Mm. Wow, you definitely did righteous by this garage. 写真あったっけ？さっき見せた？前のやつ。天気塗りも大変なんですね。そうなんですよ。本当大変よね。そう。天井なんかすごい大変。ここは圭介が山口大学の学生さんと頑張ってこう削ってシューッと。今そうか、スプレーがあるか。あ、スプレーで。だよね、絶対これ。そうだね、スプレーで。例えば南穂先生にも。素晴らしい。以前のね、もっとね。本当にガレージですね。本当にすごい。本当にすごい。となんか山に向かって登っていくから。いや、意外にね、高いなって思う。スタンさんやります？やったよ。スタンさんやった？いや、着いた日やった。やらせた。すごい。うん。じゃあご飯食べに行きますか。そうだね。2時から5時までだっけ？あ、そう、11時半から12時までだ。あ、そう、それぐらいです。だよね、ちょうどいいぐらい。はい。